私が動ければ食ってもらいたああ感覚があった真っ中でずっともらいたああ暴力的なスティグマ重力が足を取った延々と続く落下みたいな全問答ねえどこかへと去ってくあの光に名前をつけたらね終わりゆくことが怖くなってしまった、ね、終わってしまう